大荒れ地の菊は菊海図派派子族の植物の一種。種小名はスマトラノという意味であるが、南アメリカ原産で日本では昭和初期からの菊化植物。道端や荒れ地で見られる雑草。秋に芽生え、ロゼットで越冬する。夏には1.5から2メートル程度まで成長し、茎の上部に多数の花をつける。葉は両面に短毛が寝て生え、根小葉は、 浅い巨子のある細長い頭皮神経。形容は巨子がほとんどなく細長い皮神経である。花はとっくり型の登場花で長さ5ミリメートル程度。絶常花は目立たず花びらがない花に見える。果実は痩せかで薄茶色の冠毛をつける。同族の荒地の肉に似るが頭首の方が背が高く、主形が長い。また、頭花の形状が ずんぐりしたたる型であることで区別がつく。姫めむかしよももよく似ているが、大荒れチのギクは、海力色であるのに対して、姫めむかしよもは、黄緑色であることで、区別できる。南アメリカを原産地とし、アフリカ、アジア、オセアニアに移入分布する。日本では1920年に、東京とにて、初めて野生化が確認され、現在では、 本州から九州までの各地に広く定着している。農作地や牧草地の雑草として問題となり、さらに在来種の植物を駆逐する可能性もある。日本生態学会によって、日本の侵略的外来種はースト100に選定されており、外来生物法にて要注意外来生物にも指定されている。ありがとうございます。